泳ぎ疲れてももう引き返さねえたどり着く日まで今日はこの愛に泳ぎ疲れてもザードの曲です。これは1994年の2月の2日発売です。某サスペンスドラマの主題歌だったんですが、どうなんでしょうね、多分やっぱり私も最初からそういうサスペンスドラマの主題歌だって聞いてて作ったんじゃないかという気がしますね。これは、なんて言うんでしょうね、こう昭和歌謡の伝統を引き継いだメロディーというんですか、そういうメロディーだと思うんですけれども、酒井さんの詩っていうのは、まあ酒井さん、まあザードの曲としては比較的やっぱり爽やかな曲の方が有名な曲は多いですけれども、実は酒井さんの詩自体はね、曲が爽やかでも切ない詩、切ない要素のある詩っていうのが多いんですけれども、そういう意味ではこの曲は、とても切なさの、非常に伝わる楽曲になったんじゃないかという気もしますが、これはですね、私がメロディーズというセルフカバーアルバムの中でもセルフカバーしてるんですけれども、そっちのバージョンはですね、バンドネオン奏者の小松亮太さんに編曲も全部お願いしちゃってね、なんて言うんでしょうね、こうこの曲の持つちょっとこうドロドロっとした暗さっていうんですか、そういう部分を100倍ぐらいに増幅した仕上がりになってるんで、よかったらそちらのメロディーズの方のこの愛に泳ぎ疲れたものも聞いてみていただけるととても面白いんじゃないかと思います。